トゥドベンはるみです。今日は私の住むカボフリオについてちょっと話そうと思います。これまでにも動画でいろいろカボフリオの話はしてるし、いつもブラジルはっていう話をするときって私実はカボフリオのことしか知らないから、どうしてもこのカボフリオを中心としたイメージで話をするので、今回はあえてカボフリオっていうのはこういう街ですよっていうのをちょっと話そうかなと思います。っていうのも、地図を見てもらえばわかるけど、ブラジルって広い国です。国土でいうと日本の23倍で、ブラジルに観光で来るっていうと大体がサンパウロを経由してくると思うんですけど、サンパウロに行くと大体の人の印象ってこんなに都会なのっていう感じじゃないのかなと思う。ブラジルってなんとなくイメージで言うと泥臭いイメージないですか？先進国じゃないし、なんかみんな上半身裸でボール蹴ってるような感じ。それもね、決して間違いじゃないんです。実際私の住むこの近所とかテクテク散歩してると、本当にそういう上半身裸で裸足でボール蹴ってるような真っ黒に焼けた子供たちがたくさんいて、そうですね、泥臭い感じ、そういうイメージ通りの、私としてはそれ最初見た時はブラジルだみたいな、そういう面も確かにあります。ただそういうイメージでサンパウロに降り立つと、こんなビルがすごい並んでるし、しっかりスーツ着て働いてる人もいるし、サンパウロは日系人も多いし、そういうのを見て、なんだブラジルって意外とこんなに都会ですごい富裕層でお金持ってる人たち綺麗に着飾って、そういう人たちのお家のパーティーとかに行くともうすごい豪邸で、何これがブラジルって思う面もあるんです。ただそれが基準って思ってしまうとまたそれもそれで違う。だから最初に言った泥臭いイメージのブラジル、それからそういう豪邸に住むそういうすごい人たちの暮らし、どっちもねブラジルなんです。あとはその中にいる人たち、そういういろんなジャンルでいろんなクラス階級の人たちがもう混ざって生きているのがブラジル。そこがちょっと日本とは違う部分です。でちょっと話はずれましたが、カボフリオっていう街はサンパウロとかそういう都会とか日系人がたくさんいたりとか、そういうのをイメージされるとまた全然違うんですよ。だからってアマゾンみたいななんかワニとか出てきそうなああいうイメージともまたちょっと違う。カボフリオっていうのは一言で言うと田舎なんだけど、田舎っていうとなんか畑とか馬とか牛とか、馬はその辺で歩いてるけど、そういうなんていうの、山とかそういうのがいっぱいあるわけじゃない、そういう田舎じゃないんだけど、カボフリオの街中に行けば普通にお店とかね、一応街はちゃんとあります。ただカボフリオの中心街っていうのは本当に小さくて、メインとなる通りがパーッとあって、そこにはねショッピングできたりとか、あとそこからちょっと一歩二本ずれるとカナウっていう湾になってる部分があって、そこ景色がすごく綺麗です。そこにはおしゃれなレストランとかがあって、一応観光客も来たりします。で、やっぱメインとなるのは何といってもビーチです。カボフリオはビーチ、私も普段からビーチって言ってるけど、本当にねビーチしかないんです。ビーチしかない、何もない。他に取り柄は例えば観光っていうとなんかミュージアム、美術館だの博物館だの、そういうのもねチラチラとちっこいのはあるけど、特にわざわざ見に行くほどでもないかな。あとはなんか建物とか、一応ねちょっとここは古い街並みというか建物を見るような場所もあるんだけど、そこもさらっと見て終わっちゃうくらいの規模だし、あとそうフワドシュビキーニシュっていうビキニがたくさん売ってるショッピング街というか、そういうのがあって、観光客は好きみたいで、そこすごい混雑するんだけど、ビキニ買いに行くんだったら楽しいのかな100メーターくらい、どのくらいだろう、そのくらいの、ビキニストリートっていうのがあるんだけど、話をビーチに戻すと、ビーチに限って言うとたく
くさんあるんです。ビーチ一つだけじゃない、もうあちこちにいろんな種類、まあどう違うのって言われると、まあ景色がちょっと違う。割とね、カボフリオの水は冷たい方らしくて、でもね、私とか、まあ私別に地元人ってわけじゃないけど、ただ移住してきてるだけだけど、この辺で慣れてると、あ、今日は結構あったかいお水だなとか思っても、外から来た人からすると、うわ冷たい、全然入れないこんなのっていう温度らしくて、でもね、慣れちゃうと結構、普段から暑いから、なんだちょっとぐらい冷たくても結構みんな入っちゃう。冬でも普通に海入るので、でも観光客からするとちょっと水冷たいらしいです。あとよく私とブルーノも最初結婚する前っていうか、その頃まだ子供がいない時は山登りとかしてハイキングみたいな歩くコースもあります。山登って山の上から海眺めたりとか、本当にねやることがないんですよ。海行くしか。日本での休日の過ごし方とかって私もあんまり覚えてないけど、カラオケ行ったりボーリング行ったりとかしか私もしてなかったけど、とにかくね、そうやって出かけていくところがなくて、いつも週末にねブルーノと何するっていうか、何するにも海行くくらいしかやることがないから、じゃあどこのビーチに行くっていう会話になるけど、でも最近はね、子供できてからだとそう簡単にもビーチに行けないんですよ。子供たちの準備があるし、日差しがとにかく強いから時間を選ばないと、朝早いうちとかじゃないと子供連れではいけないから、さっさと準備しなきゃいけない。でも準備にも時間がかかるんです。やっぱ人が多いと。おもちゃを持って行ったりとか、あれが必要これが必要って、で車で近くまで行けるビーチとかもね限られてくるからってなってくると、余計に選択肢って狭くなって、あとビーチがダメとなると、そのカボフリオに唯一あるショッピングセンターに行って散歩して、アイスクリーム食べて帰ってくるとか、あとはアサイって知らない人もいるかもしれないけど、知ってるか。最近日本でも話題は過ぎたのかな。ポップコーン食べたり、その辺近所散歩したりとか、本当にやることない。今夏なんですけど、夏の間にはそのサーカスが来てたりして、サーカス見に行ったり。でもそんなサーカスだって毎晩見に行くわけじゃないし、一回見れば終わりだし、あとは外食したりとかもあるけど、でもそれも安くないんです。お金はかかるし、そうやってやることがないから、どうしてもやっぱり近くにいる家族親戚とかがふらっとなんか遊びに来て、何してんのとかこう干渉し合うんですね、人と人とが。本当ね、やることがないんです。なんか私もできるだけ忙しいふりをしてたいんですけど、本当にねやることない、行くとこがないから、結局家にいるしかないし、外出るにしても本当暑いんです。昼間は暑くて、車のエアコンの効きも悪いし、それは私たちの車が悪いからだけかもしれないけど、暑いね。子供3人連れて歩くのも大変。子育てするには悪くないところかなとは思うけど、のんびりだし、この日本のなんかカチカチしてる忙しさとカボフリオのこののんびり、やることがないわっていう、このちょうど中間くらいがいいなって思うんだけど、今住んでるところは本当に海のすぐ近く、その影響だと思うんだけど、湿気がすごくって、日本の湿気はすごいのは知ってるんですけど、ただ日本って期間限定じゃないですか。夏の期間は限られてる。ブラジルに、少なくともカボフリオには四季があるようでない。一応あります。冬と呼ばれている期間は若干過ごしやすくはなります。朝晩とかは肌寒くて上着必要になるし、今夏というこの期間はやっぱりさすがに暑い。もう一日中ファンを回して、ファン
なんですね、普通はね。エアコンはうちについてないから、エアコンなんてね、よっぽどお金を持ってるお家、よっぽどってそこまでじゃなくてもつけられるのかもしれないけど、うちはついてないです。ファン回してないと過ごせないくらい、暑いんだけど、あとね、だからその湿気がすごくて、もう1週間ほっとくとこの棚、洋服ダンスとかのこの引き出しの下のとこにもすごいカビがねすごくて、1週間ほっとくともうすごいです。だから最近はもう毎日これ拭かないといけないのかなってくらい、もう毎日そうカビを取ってます。でもこの洋服ダンスでっかいのの後ろ側にもカビがつくから、そんなのとてもじゃないけど毎日は動かしてられないから、これも困ったもんで、結構最近それがちょっと悩みで、あとそうカボフリオに限ったことじゃないと思うけど、ちょっと汚い話だけどゴキブリがね最近多くて、やっぱ暑いから夏になってくると、ゴキちゃんに限らず虫がね増える。家の中にもたくさん入ってきて、別の動画でも話したことあるんだけど、こっちのお家って日本みたいにピタッて閉まってないから隙間があちこち空いてて、日本ってなんかもう外と中をきっちり分けるじゃないですか。外は外、中は中、靴脱いだりね。虫だってもう一匹も入れたくないっていう、そういう感じだけど、こっちは昼間はもう窓全開だったり、ドアとかも、普通に開けっぱなしとか、閉めてたって下に隙間が普通にできてる。それも家によるんだろうけど、うちはそう、少なくとも。あとこの周り見てても普通にそんな感じだから、虫は入り放題ですよ。もう虫と共存する。アリもすごいから、アリもね、日本で見るようなアリのこんなちっちゃい可愛いのだけじゃないです。日本で見るアリ、日本でアリ見たの最後いつだろう。日本のサイズがこんくらいだとすると、すごいちっちゃいアリンコもいるんです。なんか日本であんま見たことないようなアリ。あとこんな大きいのも、ほんとね、こんな大きいのいるんですよ。もう頭だけでもこんなでっかいの。虫ね、なんだっけ、何の話だっけ。この夏の間は観光客が増えて渋滞も多いよ。週末とか休みの間とかに来るんだったら、リオデジャネイロ、リオからは特にそうだけど、サンパウロの方面から来るのもそうだけど、渋滞には気をつけた方がいい。すんなり来るとリオからは2時間3時間で来れるんだけど、こういう休みの日、この間もブルーノのなんか親戚がリオから10時間かかったって言ってました。すんなり来れば 2,3 時間で着く距離です。それが10時間かかることもあります。なので、もしこっちに来る予定してる人はね、そういう時間帯とかそれを考えたり、ある程度の覚悟はしといた方がいい。大した話もできませんでしたが、そんな感じでまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、チャオチャオ、ベージュ。